あ、こんにちは。こんにちは。今日はよろしくお願いいたします。こちらの工場って何をする工場なんですか？はい、IE 検査場では車両の全般検査や重要部検査と呼ばれる定期検査を行っております。今どれぐらいの車両がこちらにいるんですか？はい、日にもよりますが、常時50両から60両がIE 検査場内に留置されております。
改造工事を実施するために壁を剥がしています。この電車3500系なんですけど、製造からおよそ25年が経過しておりまして、古くなった車内を新しく更新したり、今後ご利用されるお客様が快適にご乗車できるように改造工事を実施します。雨風紫外線とかですね、そういうところで外板はやっぱり傷んできますので、そういったところを削り落として、その上にパテをつけて表面をなだらかにして保守してます。
ドライアイスを使って、走行中についた汚れなどを取る機械となっております。細かいドライアイスを勢いよく部品に打ち付けることで部分的に汚れが剥がれます。またドライアイスには気体になる際に体積が大きくなるという性質がありまして、隙間に入り込んだドライアイスが膨張することによりより汚れを落とします。